ございます。ラブキャラと所属のフワです。今日は私の一日を紹介します。朝はだいたいお昼の1時ぐらいに起きます。今は iPad 見てますYouTube 見たり Twitter 見たり30分ぐらいゴロゴロしてます。起きてからまずは洗顔をして化粧をしていきます。私はメイクをするのが好きなので、その日の気分によってメイクを変えたりすることが多いです。これはラローシュポゼの化粧下地です。肌がめっちゃ白くなりますこれはディオールのコンシーラーで、コンシーラーとファンデーションが一緒になっているものです。カバー力めっちゃあります。ディオールのクッションファンデです。コンシーラーと一緒にした方がいいかなと思ってディオール使ってます。これは薬局で買ったお粉ですお粉は特にこれがいいとかないので、適当に買ったやつを使ってます。これはキャメイクのシェーディングです。ノージュシャドウを入れてます。これは3のハイライトです。めっちゃツヤが出て綺麗です。これはトゥーフェイスドのハイライトです。目尻に入れるとめっちゃ可愛いんでおすすめです。偏光パールで明るさとか角度によって色が変わるハイライトなんで、雰囲気が変わって可愛いです。これはなんか中国のブランドのハイライトです。トゥーフェイスドのハイライトの上にめっちゃ可愛くてお気に入りで使っています。これはパウダーです。 RMK の眉毛パウダーで、自分の髪色に合った色を使ってます。これはクリオのアイシャドウパレットです。ピンク色のアイシャドウを使うことが多いので、だいたいお給仕の時はピンク色を使ってます。これはミシャのアイシャドウで、全部アイシャドウが終わった後にラメをつけるために塗ってます。これはだいたい毎日使ってます。これはケイトのアイライナーで、黒目の下に塗ると目が大きく見えるので使ってます。あ、ライターです。これはビューラーを炙ってまつげを上げていきます。ホットビューラーの代わりにビューラーを炙ったらめっちゃまつげがギャンギャンに上がるんでおすすめです。最初ホットビューラーをして炙ったらいけるんじゃないかなと思って自分でやったら意外といけたので炙るようにしてますみんなにやってほしいです。びっくりしますこれはケイトのマスカラ下地で、マスカラを塗る前に塗るとカールがキープされるので塗ってます。これはシャネルのマスカラです。シャネルのマスカラはダマになりにくいのでめっちゃおすすめです。これはヒロイメイクのマスカラで、私マスカラが命なのでマスカラは2つのブランドを使ってます。メイクの中で一番漏れるのがまつげなんで、いつもギャンギャンに塗ってますこれはロム&のリップです。リップもその時の気分によって変えるんですけど、今日はちょっと暗めが良かったので茶色色のリップを塗ってます。これはナーズのリップで、紫色のリップです。重ねるとリップのグラデーションができるんで韓国っぽくなります。これで化粧は完成しました。次は髪の毛のセットをします。アイロンでセットしていきます。今日はハーフアップにします。メイクはこだわりあるんですけど、髪型はあんまりこだわりがないのでいつも適当です髪の毛をストレートにできたら、髪をくくってコテで巻いていきます。これでヘアセットも完成したので服を着替えます。そして家を出てお店に向かいます。お店までは特にどこにも行かず向かっていきます。ラブキャラットに到着しました。おはようございます。カメラマンさんと合流してお給仕の様子を撮ってもらいます。お店めっちゃ広いです。なんかもうちょっと狭いの想像したので最初びっくりしましたお店に到着したらすぐにメイド服に着替えます。この時なんかカメラ慣れてないんでめっちゃ多分緊張してますまずはツイッターに載せる自撮りを撮ります。自分が自撮りしてる姿見ないんでなんか恥ずかしいです自撮りってもともと撮ったことありました？あ、めっちゃあります。ああ、じゃあ結構得意な方ってことですか？自撮りとか。あ、自撮りはめっちゃ得意です。私は中学校1年生ぐらいの時からメイクをするのが好きで、ナチュラルメイクとか創作メイクをするので、それを記念に残すためによく自撮りをしていました。なんか逆に自撮りする時のコツみたいなのあります？自撮りするコツは、自分の
埋もれる角度を探して過去アプリとかも自分が埋もれるの見つけてそこからここでその自分の嫌な方をごまかすようにめっちゃ加工します。あその中で一番大事なことは何ですか？角度大事です。上からめっちゃおすすめです。角度めっちゃ大事です。なんか下から撮ったりしたら漏れないし上からだと電気があるので光で漏れます。メイド始めて何ヶ月なんでしたっけ？ちょうど1ヶ月で新人なんですね。新人です。でも慣れてきました？慣れてきました。私は出勤の日数が多いのでまだメイドを始めて1ヶ月ですが15回ぐらい出勤してるのである程度のメイドの業務は慣れました。おはようございます。営業前に朝礼をして17時にお店がオープンします。出勤したらやることリストをします。やることリストは例えば掃除するとかそういうことが書いてあります。ぼーっとしてる時間が私は嫌いなのでやることリストをあることでそういう時間がないのですごい助かります。最初はメイドのお仕事は接客だけやと思ってて、でもなんか働いてみたら掃除とかドリンク作ったりオムライス作ったりする仕事があって最初はめっちゃびっくりしました。始めたばかりの頃メイド業で苦手なことはありましたか？オムライスを作るので卵をご飯の上に乗せるのがめっちゃ苦手だったけど得意になりました。なんで得意になったんですか？なんかキャディーさんにコツを教えてもらってそこからできるようになりました。私は料理がめっちゃ苦手なのでオムライスの作り方に最初めっちゃ苦戦して、でも先輩とかキャディーさんが教えてくれてとても助かりました。あ、キャディーさん、あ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 、どうすか先輩の印象って？なんか最初は通う前の印象がギスギスしてるんかなって思ってたけど、めっちゃ仲良くてみんな、うん、話しやすいです。めっちゃ。なんでギスギスしてると思ったんですか？なんか女の業界だからなんか女同士だからギスギスしてるかなと思ってます、うん、でも全然でした。普通に喋りかけてくれるし最初からめっちゃ教えてくれるし優しい人ばっかり、怖い人がいなかったです。印象と全然違います。メイド同士が仲悪かったり先輩とかも怖い人がおるっていうイメージがあったんですけど、全然そんなことはなくて、キャンディーさんもめっちゃ優しくてわからないことも教えてくれたりしたのですごく働きやすいです。今まだ苦手なやつとかあります？逆に苦手なやつは、お知らん苦手です。今まで教えてもらう側やったから最近研修を卒業して教える側に入ったんでどう教えていいか分からなくて不安です。この日はまだ後輩のメイドに仕事を教えていなかったのでキャンディーさんから後輩のメイドと一緒に業務を回ってほしいと言われています。自分のことはできるけど新人に教えることが苦手なのでこれから頑張っていきたいです。今日はまだ3日目の新人のなつちゃんと一緒にメイド業をしています。私が苦手なオムライス作りを教えることになったんですけど、キャンディーさんが教えてくれたように伝えました。最初は教えるの慣れてなかったんでどう教えていいか分からなかったけど、私が研修中の時に先輩に教えてもらってたのを思い出してこうやったら分かりやすいかなっていうのを考えてから後輩の子に言うようにしています。これからは何を頑張っていきたいですか？キャンディーさんに言われる前に自分からもっと教えれるようになることを
最近は新人のメイドさんが増えてきたので、自分が学んだことを後輩のメイドの子に優しく教えて成長してもらえばなと思ってます。この日は9時半にお給仕が終わりました。お疲れ様です。帰り道は特にどこにも寄らずまっすぐ帰ります。家に着いたらまずはお風呂に入り、今はスキンケアをしています。これはノブの化粧水でニキビができにくくなります。これは一緒のブランドの乳液です。この日は疲れているのですぐに寝ます。だいたい12時ぐらいに寝ました。これで私のメイドの一日は終わります。それでは皆さんおやすみなさい。